こんにちは。ロハス TV の時間がやってまいりました。今日はですね、外で、日向ぼっこをしながらですね、足湯、靴下を履いたままですね、足湯をしてます。こういう形で靴下を履いてですね、そして足湯ができるという本当に便利な湯たんぽなんですね。それの、今日は、こちらですね、足湯は肝臓にいいというこういったお話を、させていただきます。実はですね、足湯っていうのは、巷で、本当に今人気で、私どもの田舎でもですね、至る所で足湯ができる、施設が増えております。じゃあなぜ足湯がいいかというとですね、実は足湯は肝臓にいいというこういったことを言われております。肝臓っていうのはですね、実は解毒作用以外にですね、熱を作るっていう臓器なんですね。ですから常にこういった冬になりますと、どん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 と寒くなりますから、熱を、作っていくということで、もう四六時中働いているんです。そしてまた解毒作用、こういったことで本当にですね、肝臓、現代の肝臓は疲れております。そこで、足湯、足をぬくめて血の循環を良くすることによってですね、肝臓が、熱を作る仕事をちょっと緩和してあげて、そして楽にしてあげるという、こういったことが足湯の効果なんです。で、肝臓が元気になりますと、体中が元気になりまして、解毒作用もできて、そして、本当に、元気はつらつというような、そういった、本当に肝臓っていうのは物を言わない臓器と言われておりますので、私自分自身が気を使ってやってやるっていうことが必要なんですね。私が提案したいのはこういった足湯がですね、こういった地元、自宅でですね、できるというこういった点で、柔らか湯たんぽの、この、足用タイプ、こちらの方が非常にですね、活用できるのではないかと思います。今現在、介護施設とかそういったところでも需要が、あります。それは、常に、お風呂に入れない方が簡単にですね、このお湯を入れてあげることによって足湯を毎日できるというこんな効果も、現れております。人間はですね、1日1回は体をぬくめてやる、こういったことで健康の秘訣かと思います。できましたら、こういった、体をぬくめるために、この冬ですね、また、柔らかい湯たんぽを使って靴下を履いたまま足湯ができる、こういった、ことも試みてください。今日は、柔らかい湯たんぽで足湯をしようと、そして肝臓を元気にしようという、ご提案でした。まだまだ冬は寒くなりますけれども、皆さん風邪などひかないようにね、頑張ってやりましょう。それじゃあ、これでロハス村は終わります。さようなら。